注意。この動画には以下の内容が含まれている場合があります。面白くなかったり違和感を感じた場合はご視聴を控えてください。また作成者に不快をかけるコメントは控えていただきますようお願いいたします。今回は、坂本さんと神田さんがやってきました。こんにちは、うぷ主さん。またまたやってきました。今回は阪神電車の鉄道実況よ。もしかして、阪神タイガースの日本一のラッピング電車に乗るんですか？ああ、今年阪神タイガースは日本一に明らかとなったラッピング電車に乗ることにしたよ。今年の関西は、めちゃくちゃ盛り上がってるようで、阪神電車は期間限定のあれに乗ることにしたよ。あのラッピング電車は、来年の1月末まで運行中よ。うわぁ、楽しみだな。僕たちを応援して本当に良かったと思います。そうですね、阪神タイガースの日本一はラッピング電車も運行するんですね。まあ、来年もこの調子で頑張るといいけど、今後の阪神タイガースは期待だね。それじゃあ始めるとするか。まずは本線側のラッピング電車に乗ろう。ついに来ましたね。本線のラッピング電車は8000系でしたね。あれが阪神タイガースの日本一となった8000系のラッピング電車だ。阪神本線だけじゃなく山陽線も乗り入れ可能なのよ。そうですか、期間限定なので見逃すわけにはいけませんね。やっぱり阪神といえば岡田監督ですよね。この人のおかげで阪神は強くなりましたよ。確かに、おかげで俺もファンになったよ。もうすぐ発車するから急いで。ラッピング電車には、車内広告もタイガース仕様になってる。そうだな、阪神ファンはきっと撮ってるはずだし、喜ぶと思うよ、これは。僕もこれを見て感動してしまいましたよ。本当ですね、いろんな選手たちが見れますね。ちょっと神田さん、阪神ファンだったら衣装を変えたらどうなの？こっちの広告は日本一仕様となっているよ。ああ、日本一ロゴマークも記載しているよ。社内でも盛り上がってくるに違いない。これもまた、感動してしまう広告ですよ。それじゃあ鉄道実況を始めるとするか。現在は神戸三宮駅手前にいるようだ。神戸三宮駅ですか。ここは神戸市の中心地とされてるエリアです。三宮は JR をはじめとし、阪急、阪神、地下鉄、ボートライナーの乗り換え駅とされ、神戸阪急もこの駅が最寄りです。2014年、阪神神戸三宮駅では、リニューアル工事が全て完了し、バリアフリーも対応となったの。そのおかげなのか、当駅は神戸を意識した駅となっており、2021年から、ホームドアが設置されたんだ。昔はホームが狭かったのに、今では安全なホームとされているわよ。阪神難波線開通後は、快速急行が日中にも運行され、神戸から直通で、奈良に行けるんです。ああ、現在は2番線が奈良方面の折り返し線だったが、昔は3番線が折り返し線だったぞ。当時の非バリアフリー化では、乗り場も複雑だったそうだな。昔の三宮駅は薄暗かったけど、今はこんなに綺麗な駅に生まれ変わりましたよ。やっぱり神戸の中心地だから、バリアフリー化にしないと意味がないわよ。お、三陰駅に到着するな。
この駅は特急や直通特急だったら停車するのに対し、快速急行は通過駅とされる駅だ。当初から通過されたそうね。難波線開通後も終日通過されたそうです。どうしてでしょうか。まあ、阪神電車は昔から複雑な停車駅とされているが、この理由は混雑緩和で採用されたそうだ。難波線開通後は、近鉄電車において、車両とホームのはみ出しとホームと電車の隙間が大きく開いているため、難波線開通後の快速急行も通過されちゃうのよ。確かに、近鉄電車は1両だけホームをはみ出ているから通過されるんですか。ホームと電車の隙間が大きく開いて、阪神と山陽の電車も一苦労だったそうだな。ホームを改良工事するお金がかかっちゃいますから、御影駅の工事は難しいかもしれませんね。今は無理だが、そのうちお金が集まったら改良工事するかもな。もし無理だとしたら、御影駅の快速急行の停車駅は諦めるしかないわね。御影駅の快速急行の通過は、当初から存在していましたので、一度も止まらなかったんですね。確か、複雑な停車駅は千鳥停車と呼ばれたそうです。もうすぐ尾崎駅に到着するぞ。昔の特急や快速急行などは通過されたそうだ。特急と直通特急は2001年のダイヤ改正から完全停車し、快速急行は2009年の阪神難波線開通と同時に停車したが、実は91年では一部の快速急行にも停車し、94年では完全停車とされた。しかし2001年では通過駅とされてしまった。阪神難波線開通はともかく、昔の快速急行も魚崎駅を停車したのですか。なんだか昔に戻りたいって感じですね。芦屋駅も快速急行は通過するものの、特急は停車するのよね。芦屋駅は難波線開通前は完全通過駅とされてきたが、難波線後も2020年のダイヤ改正からと休日ダイヤを通過し、さらに2022年のダイヤ改正も平日朝以外にも通過駅とされてきたんだ。この理由は、本線にも8両まで運行可能するためホーム延伸工事を行ってきたが、芦屋駅は踏切に囲まれて延伸できないため8両の快速急行は通過することになったんだ。なるほど、踏切に囲まれてホーム延伸工事ができないため、8両の快速急行は通過駅とされてきたんですか。今でも平日朝以外の快速急行は通過駅とされているから、おそらく次回のダイヤ改正では完全通過とされそうです。そうなると、芦屋駅の快速急行は、再び完全通過駅となるわね。やっと、西宮駅に到着しますよ。西宮駅は近くに西宮神社があってな、毎年1月10日には東海リスが開催されるぞ。正式には東海リス開門神事福を選びと呼ばれ、参拝者が本殿までの230メートルを走り参りし、先着の3人が福をと認定されるそうです。これは男性だけのイベントという企画ね。うつ主もやってみれば。いや、俺は運動神経が悪いからやめとくよ。うつ主、だらしがないわね。だらしがなくて悪かったな。あの甲子園球場から近い、甲子園駅に到着するぞ。甲子園ですか。今年阪神タイガースはリーグ優勝と日本一になりましたね。僕も阪神の優勝で感動しましたよ。今年の阪神は強くなりましたね。これも岡田監督のおかげよ。阪神の選手たちは岡田監督の指導で生まれ変わったらしいわね。そうですね。僕も岡田監督のファンなんです。やっぱり野球ファンは監督のファンという人がいるんだな。今年の関西は感動と興奮でにぎわい、お祝いムードになるくらい盛り上がっているようだ。阪神バイバイ。来年も阪神とオリックスの活躍が期待が高まりそうだ。来年はどの状況になるんだろうか。来年も阪神はリーグ優勝と日本一だと思いますよ。やっぱり阪神ファンは来年も優勝を考えてるようね。果たして優勝できるのかしら。また甲子園球場で野球観戦に行ってみたいです。尼崎駅に到着だ。この駅で阪神難波線の乗り換え駅とする。難波線の開通前は西大阪線と呼ばれ、さらにそれ以前は電報線と呼ばれていたぞ。難波までの延伸と近鉄奈良線の接続で、神戸から難波と奈良方面へ直通で行けますよ。ちなみに、昔はこの駅も特急、直通特急など通過されてたそうだ。2001年、尼崎駅が特急と直通特急を停車した理由は、USJ の改良で停車したそうです。そこから西大阪線に乗り換えるようになったんですね。あと、2016年は通勤に役立てるよう、区間特急も停車するようになったの。会社へ向かうサラリーマンたちは有利になるんでしょうか。特急と直通特急は尼崎駅を出ると終点までノンストップだ。いよいよって感じね。大阪梅田と来れば阪神百貨店から近い駅じゃないですか。阪神の優勝後はセールも実施していましたし、タイガースショップもお客さんがたくさん来店しましたよ。ちなみに今年の日本シリーズは関西対決の試合がすごかったそうだぞ。よし、終点の大阪梅田駅に到着だ。この駅ではリニューアル工事を行っていて、ほぼ完成しているようだ。梅田駅では、可動式ホームドアを設置しているんだ。これなら事故が起きにくくなって、安全でいられるね。そういえば、阪神電車では全駅にホームドアが設置すると聞いています。
阪神電車は可動式、近鉄電車の乗り入れ対象駅は昇降式ホーム柵と予想しております。梅田では観光スポットとして有名だな。百貨店やグルメ、ファッションとか楽しそうな観光があるんだよ。以前、先輩もここへ観光企画として行ってきたそうだ。あれはサイレントサポーターによる観光実況を行ってたんだよ。先輩が活躍した当時は盛り上がっていたそうね。こっちも頑張っていきましょ。ほえ、ホームドアは等身大くらいの高さにしていますね。ここが阪神大阪梅田駅なんですね。昔と比べたらホームが広くなっています。あと、駅が明るくなって快適だし、綺麗な駅になっています。大阪梅田駅のリニューアル工事は、2024年で全面完成を予定しているの。それじゃあみんな、駅に降りるぜ。降りた後は選手たちのラッピングを見てみよう。奥にいる佐藤選手もなかなか素敵ですね。やっぱり優勝はラッピング電車ですよね。ああ、乗車したお客さんは記念に写真撮影をしているようだね。俺も動画に撮っているよ。ファンの人たちはお気に入りの選手を撮影しているわよ。岡田監督も記念に撮っているようだ。もし来年も優勝したらどうなるんでしょうね。この8000系は本線と山陽線しか運行しないんですよね。阪神難波線の線系は取ってありますか？一応取ってあるよ。線系のラッピング電車も見てみようか。あるんですか？ぜひとも見てみたいです。わかったぜ。それじゃあ線系のラッピング電車を見て終わりにしようか。よろしくお願いします。てなわけで、阪神難波線と近鉄奈良線に対応となった線系の日本一ラッピング電車を見てみよう。あれが線系の阪神の日本一ラッピング電車ですか？ああ、線系は8000系と同じスタイルのラッピングになっている。近鉄線内で日本一ラッピング電車を運行すると、なんだか阪神の自慢しそうな感じですね。確かにそうだけど、これも優勝企画だからしょうがないわね。広告も8000系並みに展示しているようだ。そうですね、大山選手や岩崎選手が目の前にいますよ。そして僕のファンである岡田監督もいますね。11人の選手と岡田監督が広告に出ているとはね。この電車も来年1月末まで運行するんだ。早めに撮ってよかったな。こっちは青柳選手と梅野選手です。線系は近鉄なら、神戸三宮間で運行しているようだけど、もしかしたら大阪梅田、山陽姫路間も運行したりして。実は、ホームページに運行予定表を公開中だ。毎週水曜日に運行予定表を更新するから、後で確認しよう。これもまた、記念に撮っておきましょう。そうですね。阪神ファンは絶対に撮るべきですよ。それにしても電車はいいよな。うぷ主は電車が大好きよね。うぷ主さん、電車よりも阪神の選手を注目してくださいよ。てなわけで今回の鉄道実況はここまで。このラッピング電車は来年の1月まで運行中だから、乗りたい人、撮りたい人は、お早めに。あのラッピング電車を見たおかげで、僕は笑顔が満開になりました。私もです。優勝したラッピング電車に乗ると喜ぶ感じとなってきました。坂本さんと神田さん、今回も来てくれてありがとうね。二人とも、私たちが採用になったら、また鉄道実況しましょ。そうですね。もうすぐ発表ですね。頑張ってください。私たちはあなたたちを応援しますので、採用されるよう、頑張ってください。なんか俺たちは野球選手みたいになっているな。ということで今回のゲストは坂本さんと神田さんでした。皆さん、今回はありがとうございました。それでは、この辺で失礼します。あ、うぷ主、プがなくしちゃった。どうしたらいいの？なんで必要なものをなくすんだよお前は。うぷ主の、行きたいお店。桜、最近のうぷ主はすごく喜んでるようだが。今年は阪神タイガースが日本一と明らかになったから、うぷ主は歓喜で盛り上がってるよ。こりゃあおめでとさんだね。今年の阪神は強く成長したそうだよ。これも岡田監督のおかげだよ。監督はまだ選手だった当時はとても頑張ってたし、阪神も優勝が決まったそうだね。1回目の日本一は1985年、2回目は今年なんだよ。つまり、38年ぶりの優勝ってことか。阪神ファンの人たちは歓喜と感動を送ったそうな。ファンの人たちは嬉しそうだが、僕はイマイチだな。なぜならうぷ主の歓喜は見たくないんだ。まあまあレイチェル、うぷ主のことは忘れなよ。それより、今回もお店を紹介するよ。今回紹介するお店は、焼肉ライクだよ。これ、近鉄鶴橋駅の改札内にある焼肉店じゃない。へえ、こんな駅中に焼肉店があるとはな。焼肉ライクは一人焼肉が楽しめられるお店だから、気軽に立ち寄るのがおすすめだね。そうか、ここは一人焼肉を楽しむ焼肉店か。空き時間があれば気軽に立ち寄るのもいいし、お腹が空いてきた時にはいいかも。なんだかうまそうな肉だな。俺も今度行ってみようかな。うぷ主は焼肉が好物だから、結構美味しかったって、言っていたよ。満足したみたいだね。いいね。
実は俺も焼肉が大好きなんだぜ。ウプ主は単品メニューを選んだそうだよ。見過ぎや薄切りカルビとか注文したんだって。セットの方がおすすめだった気がするんだが。ちなみに焼肉ライクは値段が安いから、焼肉好きな人は行ってみるといいよ。そうか、これなら俺も楽しめられるそうな。さくらちゃん、いつか行ってみるね。今回はここまで。焼肉ライクは気軽に立ち寄るといいよ。ウプ主はいい店を選んでいるから、きっと行きたくなるはずだよ。まあ、ウプ主のつまらないところがあるが、いい店を探してくるとはな。俺、ウプ主は気に入ったね。次回も店はどんなところを探してくれるか注目だね。おいおい正幸、ウプ主をフォローすると、ろくでもないことになるぞ。レイチェル、その態度は何様だ。もういいから、喧嘩しちゃいけないよ二人とも。それじゃあ、この辺で失礼するよ。また会おうね。ご視聴ありがとうございました。どうも、僕は光竜だ。